ポチャッコおはよう。ありがとう。サンタさんとポチャッコに会えるのね。すごい楽しみにしてきてて、何回か来てるんだけど会えなかったから、今日、やっと会えた。すごく嬉しい。ありがとう。あー、嬉しい。プレゼントもらっちゃった。あっちゃんなんかあったかそうですよね。あったかい。寒いね。寒いね。いや、あったかそうだね。